これってどっちを使えばいいの？今更聞けない外気と内気の使うタイミングについて教えます。車の空調管理には外気導入と内気循環の2種類があり、状況によって使い分けることができます。基本的には外気導入を使用し、新鮮な外気と室内のこもった空気を入れ替えるようにしましょう。しかしトンネル内や大型ディーゼル車の真後ろを走る場合など、外気が汚れている場合は内気循環に切り替えるのがおすすめです。また内気循環を利用することでエアコンを効率的に利用することができます。ですが長時間内気循環にしたままだと二酸化炭素濃度が高くなり、眠気や頭痛の原因になる場合があるので注意しましょう。